やあみんな、ジョーンズおじさんだ。本日はですね、ウマ娘プリティダービーグミレビューしていきたいと思います。これずっと欲しかったんですけど、僕がウマ娘ハマったのが去年の12月ぐらいで、もう時すでに遅しでどこにも売ってなかったんですよ。で、今日ちょっとある店に行ったらなんか大量入荷してて、はい、買わせていただきました。ちょっと手持ちがなくてですね、まあ9パックしか買えなかったんですけど、はい、ただ神はいる、そう思った。はい、ラインナップがですね、このシールが入ってるんですけど、ビックリマンシールみたいな、20種あって、僕ツインターボとライスシャワーが欲しいんですよ。はい、結構ね、個人的にウマ娘第2期の中では東海帝王よりもツインターボとライスシャワーが好きなんですよ。はい、じゃあ早速開けていきましょう。今日もハサミで直近直近していきます。じゃあ手前のこれからいきましょうね。これはどう、あちょっと取るの怖いな。このまま一気にいった方が良さそうですね。カード切らないように、直近直近、ちょっと待ちかねたんほうざる気分です。よし、じゃあ1個目。一発目から来ましたね。ライスシャワー、うわめっちゃいい。ヒールじゃない、ヒーローだって書いてありますね。ちょっと読ましてください。ミオノブルモに託された期待に応えるために、彼女ともう一度走るために、ヒーローになるために、望まれない勝利だとしても走り抜くと決意した。かっこいい、超嬉しい。一発目で、いやー神はいる、そう思った。2回目、はい、大当たりですね。さあツインターボ出ると嬉しいな。あと8個ですね、頑張っていきましょう。いきます。じゃあこれ、ね、メジロマックイーンですね。かわいい。個人的に東海帝王よりもメジロマックイーン派ですね。よいしょ、これ、ね、いっぱい食べる女の子好きなんですよね。いきます。よいしょ、ちょっとくださいね。よいしょ、いきます。よいしょ、よいしょ、はい、東海帝王ですね。あ、でも綺麗だな、これ。でもレアカードですね。あー、レアカード、わー綺麗、東海帝王。絶対に絶対に絶対は僕だーですね。はい、まあ2期はほんとね、東海帝王の物語すごく良かったです。はい、じゃあ次これいきましょう。ツインターボ来ますように。おお、待ちかねタンホイザか、これ嬉しいな。いや結構タンホイザちゃんも好きなんすよ。マチタンはレアではないっぽいですね。あ、ちょっと待ってください、東海帝王これレアではないのかな、通常版みたいですね。あーなるほど、はい。いやでも全然、っていうかめっちゃ可愛いっすね。ちょっとこれ明日も売ってたら買ってきちゃおうかな。はい、じゃあ次行きましょう。あと6個ですね。さあツインターボ来てくれよ。やっぱさ、でも第10話のツインターボ最高でしたよね。よし、行きます。来たー、ツインターボ来たー。いやーちょっと結構運いいな俺。これが諦めないってことだ。帝王のライバルを自称するウマ娘、自爆括弧の大逃げが彼女の代名詞。楽天的な性格で何度敗北しようとそのスタイルは曲げることはない。いいですね、ツインターボ嬉しいな。今回も3個目に4個目にしてミッションコンプリートですね。はい、でも続きいきましょう。よいしょ、よいしょ、これいきます。はい、里のダイヤモンドと北三ブロックのコンビですね。これか、15番ですね。はいはいはい、可愛いっすよね。北三ブロックは東海帝王が好きで、里のダイヤモンドはマジロマックイーンのファンなんですよね。おー、いいねいいね。はい、よっしゃ、次行きましょう。あと4つですね。
スカーレットか、いや結構好きなんですよダイワスカーレット。ぶっちゃけ馬娘で最初に好きになったのダイヤスカーレットなんで、はい、ゲームやったらもうあの速攻キングヘイローに乗り換えちゃったんですけどいやダイヤスカーレット嬉しいな。もうねこの胸で、ね、中学生ですよ、はい、よし、はい、次行きましょう。はい、これこれ、ニジロパーマーと大宅ヘリオスですね。はい、逃げコンビですね。はいはい、ずっとも。し、はい、次あと2つですね。なるほど、今のところレアはライスシャワーの1枚だけですね。ライスシャワーが一番欲しかったんで出ただけ嬉しいんですけど。し、お、ビワヤリーですね。はいはいはい、五馬審査の余裕ってやつですよね。もうこうね、東海帝王とのもう最後の有馬記念の勝負が本当熱かったっすよね。よし、じゃあこれでラストレース。メジロ枠にちょっとすいません、やっちゃった。くわ、はい、メジロ枠にですね。あ、でも結構こう2枚揃ったのは嬉しいっすね。はい、これ、ね、表紙のこの表紙の2人なんでいいと思います。後ろなんて書いてあるのかな、次はあなたの番ですわよと書いてますね。はい、ではですね、今回出た9枚こんな感じですね。本当この2枚あの欲しかったんで出てよかったです。で、あのグミですね、ちょっとあの形が結構こだわってるんですよ。これ人参みたいな感じで、味はね、うん、グミだね。はい、美味しいですね。はい、まあでもあのはい無事に買えてよかったですね。もうすぐ第2弾も出るんですよね。第2弾はキングヘイローがラインナップされてるんで、そうですね。でもちょっとね、このシールはね箱買い難しいなと思うんで、まあちびちびとまた買いたいと思います。じゃあね、今日こんな感じで、実は今日ね、とあの京都新聞杯ですね、僕あのワイドで勝ちました。はい、あの細江澄子さんのちょっと予想に乗っかったらですね、あの見事に、はい、あの当たりました。でもね、あの150円しかあの儲かりませんでしたそんな感じで、ではですね、あの僕馬主目指しておりますので、チャンネル登録高評価コメントをどうぞよろしくお願いします。ジョーンズおじさんでした。ありがとうございました。